一線星流2017年6月の運勢ランキング後編、はい、昨日8位から5位でしたので、まず今日は4位からの発表と、はいはい、6月の運勢が9つのランクの中で4番目、はい、第4位が名数2の方、はい、2、はい、ですね、まあ、いろんな意味で安定の一月なんですが、はい、だからまあその今までいろいろ大変だった人にとっては落ち着ける日々だよってことになると。ただちょっともし問題があるとすると、やや積極性に乏しくなってこれでいいみたいになりがちなんですよ、うん、であんまり新しい冒険をしたがらなくなるんだけど、うん、ここはあえて一発ちょっと冒険してみた方がいいのでね、ちっちゃくまとまらない方がいいです。であと面白い運気として、はい、割と贅沢な食事に縁のある一月ってやつですので、面白いです、ね、まあ、自腹じゃなきゃこんなにありがたいことはないんですが、ちょっと金かかってもいい食事をした方が、うん、今後の仕事なりなんなりに役に立ちますね。面白い。そういうまあ一月だ、まあ、金は多少出るかもと、はい、まあ、という時、はい、はい、続きまして第3位ですね、はい、ベスト3、第3位名数7の方、7、はい、はい、ここでは、はい、物事の締めくくりの一月っていうになっておりますので、はい、まあここ2、3ヶ月ぐらい引きずってたようなことに関しては、もうここで決着をつける時だと、うん、で普通はまあ成功のうちに終わるっていうのが一番いいんだけど、はい、今月の場合はですね、たとえ損をすることになったとしても、うん、うだうだ引っ張るよりは切っちゃった方がいいんです。決着つけちゃった方がいいんです。まあ損切りみたいなもんでね、勝てない、負けそうだ、損しそうだ、でもこのままいくともっと損失が広がるっていう場合に、もうこの辺で手打とうやみたいな感じで、決着をつけると。なるほど、それ以上損しない。そうそうそう、でもちろんその方々の今の事態によってね、そうじゃなくて大成功のうちに、はい、終わりっていう形の方もいると思いますが、うん、いずれにしても来月に引っ張るっていうつもりはなくして、今月中にどうにかするっていうふうにまず決断しないとダメですね。なるほど、そこの決断が一番大事だよということになります。はい、はい、続きまして第2位ですね、第2位は名数5の方、お、はい、これはね、はい、まあ、悪く言うと不安定な運気ってやつになるんですが、まあ、それだけ能動的でダイナミックだということですので、うん、やっぱりなるべく外に出ようよっていう運気になっております。お、で一つのことに専念するのじゃなくって、はい、同時にこうマルチにお仕事する、あれもやるこれもやる同時にやるみたいな感じのですね、割とだからギュウギュウと仕事詰め込んじゃった方がいい一月になってますね。ほう、そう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 、普通はなんかそれやるとこうムラが出るとか、一つ一つの仕事が荒くなるみたいに言われるんだけど、今月はむしろそういうふうに並行にした方が相乗効果とかね、生まれますので、ちょっと自分の限界を知るぐらいのつもりでぎゅうぎゅう詰めにしてみるといいかもしれないです。はい、はい、そして第1位ですね、6月最も運勢がいいのは、はい、名数が1の方、1いいですね、なんて羨ましいっていうところですね。1は1、はい、まあなんか1は1なんですけどね、はい、で今月の運気、はい、前半がですね割と変化変動運というやつで、自分が予想してたものじゃない形が出ることが多いんですよ。でそれだと良くないみたいなんだけど、うん、むしろそれが怪我の巧妙というか、雨降って地固まるというかですね、予想外のことが起きたんだけど、それが起きてくれたからかえって良かったみたいな感じの結末を迎えます。だから前半にちょっと予想外でやばいなみたいな気持ちになったとしても、はい、むしろそれが開運の種になりますので、うん、結果往来というそういう一月と。なるほど、それで焦んない方がいいですね。そうです、目先のことでおたおたしないで、うん、どんと構えていればちゃんと自分に良い方に転がってくれますよという一月になっております。なるほど、はい、これが最もいい運気の一番の方ですね、はい、で、昨日今日通じて、はい、呼ばれなかったナンバーの方ねえ、9位はあ、そうなんですよ、9位はそうなんですよ、9なんですよ、1位が1で9位が9ってなんかすごい、これ珍しい、初めてですね、ね、なんか決していい加減にやってはないからね、名数9、はい、名数9の方はですね、残念ながら今月は動く割には成果の上がらない一月になっておりまして、
あの縁の下の力持ち的な運気になっております、うん、でこうじゃあだからといって何もしなきゃいいのかっていうとそれもまたよろしくないということなので、うん、あのすぐに成果が上がらなくても長い目で見た時にあ今月やっといてよかったというふうになりますから、うん、あのめげずに、ね、あの本当の一番最初のねあの慣らしから始めるみたいな状態で、うん、あのやってもらうといいと、うん、だからまああの先行投資みたいなもんだと思ってですね、はい、あの今月中には多分成果は上がらないと思いますがあのずっとずっと将来への投資だと思ってもらってあれ後々ねそうそうそう、あの頑張っていただくというところであのめげないでください耐える1ヶ月ですねそうですそうですそうです、はい、それが名数9の方はい、はい、ということでございますはいまずねあのなんかねその先生に言われた通りになったよだとかはいでね、コメントもお待ちしてますそういうコメントのみお待ちしておりますそうじゃなかったよっていうのは受け付けない、もちろん受け付けませんねはい。いやいやいやそういうのでもね、何でもいいんで、何でもいいんで、はい、お願いしますお願いいたします、はい、はい、ありがとうございましたみんな強くいきましょう